モーゲン、本日、アイルト・エッティゲンという町に来ておりまして、こちらの中世の素敵なホテルに泊まっております。でこの町はですね、なぜ有名かというと、今現在のローマ法王ベネディクト16世が、生まれた聖火というものがこの近くにあるからということですね。で彼は1927年4月16日に生まれまして、お父さんは警察官、お母さんは、まあ、普通の主婦だったんですけれども、いろんな町で大学に通ってまして、ボンなどミュンヘン、トゥービンゲン自分の大学なのでちょっと親近感はあるんですけれども、そこで心理学を学んでまして、教授としても働いていました。でヨハネ・パオロという前の、ローマ法王がの体調が悪化した時に、まあ、彼が、まあ、最有力候補として見なされて、今現在バチカンにいますローマ法王として、そうですね、すごい権力の持ち主になっております。でそのローマ法王になった日っていうのが2005年の4月19日コンクラーベにより決まりまして、でそのコンクラーベというのは2日間かかったんですけれども、その中で、第一次世界大戦でベネディクト15世というローマ法王以来の80年後のベネディクトという名前を今名乗って、います。で彼の考えとしてみればですね、結構保守的な方でして、でもちろんヨハネ・パオロ同様に同性愛など、あと避妊とか人工中絶とかの、すごいそれを反対している、方でもいます。なので、まあ、この、キリスト教が広まっているヨーロッパではものすごい権力の持ち主なので、ちょっとここに来れてよかったかなと思います。ありがとうございます。